もうありがとうございました。もうなんか行政もめちゃくちゃで、官僚もめちゃくちゃで、データもめちゃくちゃで、そんな政府に任せられるわけないでしょ。で今それでこんなオリンピックも準備とかなんか全然めちゃくちゃになってるんですけど、それでもオリンピックのためになんだかんだって言ってて、でもそんなもう本当になんか頭の中お花畑なのかなって本当にありえないと思います。すいません、次、沖縄の風の糸数恵子さんがいらっしゃったのでスピーチをお願いします。皆さんこんばんは。玉木タミーですと、いろんなところに来まして、玉木デニー知事が誕生する前にご本人がもう一人ではとてもこの短期間の選挙戦乗り切ることができないので、もう皆さん玉木ダミーになってねっておっしゃったので、みんなそのつもりで本当にデニーさんの、同じ思いを抱えて沖縄県中回りました。そして皆さんのお力もいただきまして、本当に素晴らしい知事として、今日そうですね、今県議会はちょうど代表質問の真っ只中だと思います。大変頑張っていらっしゃること、そして皆さんの応援に改めて感謝申し上げたいと思います。玉木ダミーではなく糸数恵子でございます。よろしくお願いいたします。そしてありがとうございます。先ほど仁比聡平さんと、有田芳生さんご報告あったと思います。私も今法務委員会のメンバーの一人として、戦っております。この法務委員会の中の、あらゆるお話をお二方からされたと思いますので、西谷先生がなぜここに参加したのかというお話に引き続きまして、沖縄のことをちょっとご報告をさせていただきたいと思います。多くの県民の思いを無視して今の日本政府が沖縄に対してやってること、報告がありましたように土砂投入という、昨日おとといと今沖縄ではもう本当に今のこの状況をなんとか阻止しようということで、辺野古の方にもそれから本部町の塩川というところが港の方が今ちょっと台風で決壊をしておりますために、お隣にあるこれは琉球セメントの民間の桟橋なんですが、そこから土砂というかガンズリを投入しようということで、今の話にあった、鉄条網にさらにカミソリをつけたようなものを、置いていると弥生一さんのツイッターで紹介されたことが、実はこれこんな違反をしてはいけないということで一部取り外されたというところに今来てるんですが、でもまだ残ってるということで、これから実は県議会が今開会してる真っ只中に県の方に、本当にこう調査に行くと中に入るという、自治体ではどういうふうな形で、港を使おうとしてるのかということで、もう県議会も真っ只中なのに、副知事などを抜け出していってちゃんとこう調査をする、そこにまた入れないという、こういう状態でありまして、昨日の国会の中での、野党のいわゆるこう聞き取りといいましょうか、それをやった時にも防衛省もきちんと答えられませんでした。申し入れをしていることに対しても答えられない、それはそのはずなんですね。やっぱり沖縄の方には赤土防止条例というのがあって、その条例の手続きもせずにそこを使うということはおかしいということを申し入れをして、それが実は認められて、一部、再度また手続きをして、そこを使うということで、残念ながら今日はですね、昨日から今日にかけて実際に、トラックがガンズリを乗せて移動しているということは事実です。でもまだ投入されておりませんので、西谷先生がおっしゃってましたけれども、沖縄の人負けませんので、皆さん本当に一緒になって頑張りましょう。なぜかというと、もう歴史の話は私は長々といたしませんけれど、端的に申し上げますと、やっぱり20年以上ですね、皆さんに支えられて、沖縄の県民に支えられて、辺野古に90以上になる方々来て、絶対に戦争につながるものは許さないということで頑張ってきました。95年の少女の暴行事件から始まって、当時のモンデル大使とそれから
橋本そして太田知事ということで、話し合った結果が私たちが町のど真ん中にある一番危険なこの普天間の飛行場を閉鎖返還してくれというのがスタートだったんですね。それが原点を忘れて気がついてみたらもう大変な税金を無駄に使いながら、これだけ20年以上も本当にだらだらとできもしないこの基地を作るためにやってる。で、土砂が投入されたらもうダメだろうと県民が諦めると思ったら大間違いです。県民は絶対に絶対に諦めない。そのためにシールズの皆さん、本当に今日この寒い中を、たくさんの皆さんに集まっていただきましたが、沖縄でも元シールズといいましょうか、琉球シールズの、本山君たちを中心にいたしまして県民投票をやっていくということで今一生懸命戦ってるんです。残念ながら宜野湾市、それから糸満市、さらには石垣市、うるま市、まだ態度表明しておりません。ですけれど事務方はいつでも、この投票ができるようにという準備をそろそろ動いているということも聞いておりますので、やっぱり私たち皆さんと同じように今の安倍政権がやること、もう全く数の力に物を言わせて、民衆や民意を全く無視している、こういう強権的なやり方に対して、負けるわけにはいきません。今明日また本会議でも、農水大臣、それから、多分法務大臣もそうだと思います、それぞれの委員会の委員長も解任決議をして、戦いますけれども、その次は、大臣だということで、とにかく私たち数の力に押されて負けるということは絶対にできないんです。民主主義というのはやはり少数派の意見を大事にする、それが基本だと思いますので、皆さんと一緒にうちなんちゅ沖縄の人教えて、ナイビランドといった尾長知事の言葉、沖縄の人を踏みつきにして何ができるんだっていうふうにおっしゃいましたが、知事のおっしゃった言葉を今のデニー知事がしっかり受け継いで皆さんと心を一つにして頑張っていますので、ぜひこれからもよろしくお願いしたいと思います。不条理を一つ一つ正していこうではありませんか。本当の意味での民主主義を取り戻しましょう。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございました。引き続き考慮していきたいと思います。勝手に決めるな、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 民主主義ってなんだ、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 国民なれるな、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 政
Thank you.
ハッピーバイキャメル。ありがとうございました。続いてスピーチに行ってるかな。